どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、ちょっと細かい話、まとめてね、紹介していきたいなと思います。ということで、早速ね、内容に入っていきましょう。まずですね、マリオットボンボイクレジットカードのアメックスオファーですね。いつもね、こういった情報はですね、一つの動画にね、まとめて紹介させていただいてるんですけども、今回ね、マリオットボンボイのアメックスにね、オファー来ておりまして、またね、マリオットホテルなんですけども、残念ながらですね、国内だけということで、今回ね、細かい話で、一緒にね、紹介させていただきたいなと思います。というのも、今ね、国内のマリオットボンボイホテルって非常にね、値段が高騰しておりまして、現金で宿泊するって、まあなかなかね、まあ厳しかったりもいたしますので、まあ今回ね、こっちに入れさせていただきました。ということで、こちらね、アメックスのアプリからですね、こちらオファーね、見ていただくと、まあこういったね、オファーが利用することができますので、利用予定のある方はですね、ぜひね、エントリーね、しといてください。で、内容なんですけども、まずね、エントリー期間が2023年の7月の13日から2023年の9月の20日までっていう風になります。で、宿泊期間がですね、2023年の9月の20日までという風になっておりまして、国内のマリオットボンボイホテルで5万円以上ね、利用していただくと5000ポイントがね、ボーナスポイントとしてもらえるキャンペーンっていう風になります。こちらね、複数回のご利用の合算も OK っていった形になりまして、期間中の上限ポイントは2万ポイントまでっていう風になりますんで、5万円の利用で5000ポイントで、上限が2万ポイントっていう風になりますんで、合計20万円利用していただくと2万ポイントがね、もらえるオファーっていった形になります。こちら注意事項としてはですね、フロントデスクでね、支払われるのがこちら対象っていう風になりますんで、フロントデスクでね、支払ったレストラン等々もね、対象、利用金額のね、対象になるっていう風になりますし、またね、フロントデスクが決済されたものが対象っていう風になりますんで、事前決済プランみたいな、こういったものはですね、対象外っていう風になりますんで、この点はね、注意してください。で、またですね、まあ、クイックペイね、ほとんど利用される方ないと思うんですけども、一応ね、このアメックスのキャンペーンっていうのは、基本的にこのクイックペイで決済したものっていうのは対象外になりますんで、この点はね、注意してください。で、対象ホテルなんですけども、かなりね、対象ホテル多くなっておりまして、こちら対象ホテルのね、リストみたいなのが公式サイト用意されておりますので、もしね、利用される方はこちらからね、ぜひチェックしてからですね、利用ね、していただければなと思います。まあ、今回ね、5万円以上利用しないと、ポイントがもらえないっていう風になりますんで、ハードルはね、かなり高めっていう風になりますので、もしね、まあ、フェアフィールドとかね、道の駅プロジェクトでね、対象になってるホテルはね、まあ、結構1万円前後でね、利用できるところもあるかもしれませんので、まあ利用される方はですね、こちらリストね、必ずチェックしていただいて、クレジットカードの物理カードを持ってですね、ホテルでね、利用していただければなと思います。こちらもね、一応先着になっておりますので、エントリー忘れずにね、アメックスのアプリからね、行ってから利用ね、していただければなと思います。それでは次にですね、マリオットボンボイホテルに W ブタベストっていうね、こちらハンガリーにですね、初のね、W ホテルブランドがね、できますということで、バレエ研究所の本拠地だった歴史的のドレスヒスラー宮殿にあるということで、こちらね、世界遺産に登録している市内のアンドラージ通りね、位置している151室ね、客室と3つのスイートをね、備えているW ブダペストということで、ホテルね、こういった形になってるんですよね。まあ、マリオットボンボイのね、プレスリリースね、私追っかけてるんですけども、まあ、ほとんどね、動画で紹介することっていうのはね、ほとんどないんですけども、これやばくないですか？もう完全に城ですよね。ちょっとね、これは衝撃がすごかったんで、ちょっとね、今回紹介させていただいたんですけども、まあ、中庭とかですね、あとね、客室の一部分ね、出ているわけなんですけども、めちゃくちゃすごいですよね。はい。これはね、ちょっとね、ハンガリー行った際にはね、ちょっと泊まりたいな、なんていうふうに思いまして、まあ、今回ね、紹介させていただきました。一応ね、W ホテルブランドということで、まあ、W ホテルといえばね、結構イケイケなイメージでね、まあ、お城とかね、結構ほど遠いイメージなんですけども、まあ、今回ね、W ホテルで開業するということで、ぜひね、気になる方はチェックね、していただければな、と思います。それでは次にですね、先日ね、ソウルのね、
プレティーパスのランチね、ホッピングさせていただいた動画見ていただきましたでしょうかね。まあ、ああいったね、セゾンアメックスプラチナビジネスとか、楽天プレミアムカードとかね、保有していると、まあ、年間ね、プレティーパス何度も使えて、またね、まあ、それを持っていればですね、ラウンジホッピングみたいなことができますよ、ということで、動画ね、作らせていただいたわけなんですけども、先日、成田空港の第1ターミナル、第2ターミナルの制限エリア、まあ私はね、利用したことがないんですけども、ISS のね、ラウンジがオープンいたしますということで、こちらの動画でもね、お話しさせていただいたわけなんですけども、こちらね、詳細がね、決まったみたいで、公式サイトにですね、こういった感じで、成田空港の ISS スーパーラウンジっていうね、ココっていうのかな、あとノアっていうのがね、開業いたしましたということで、私が、電話ね、させていただいたときは、UC カード、クレジットセドンのプラチナカード、あとはプラスカードのプラチナカードですね。まあ、対象ということで、ゴールドカードではですね、こちらね、入ることができないっていう風になっていたんですよね。ですけども、プライオリティパスは対象になってるっていうね、当時の話だったんですけども、どうやらね、こちら話が変わっているみたいで、プライオリティパスのね、提携自体は、2023年の7月の26日からということで、この動画出てるのね、7月の15日なんですけども、あと10日ぐらいね、後じゃないと、このプライオリティパスはね、利用することができないっていう風になりますんで、もしね、それまでにね、利用されたいっていう方は、ちょっと今手元にないんですけども、今ね、初年度年会費無料キャンペーンでね、お勧めさせていただいて、こちらのセゾンプラチナアメックスの、ビジネスカードもあるんですけども、こちらもね、対象っていう風になっておりますので、プライオリティパスがですね、提携7月の26日からっていう風になっておりますんで、あと10日ぐらいはですね、利用することができないっていう風になっておりますんで、こちらのカードね、持っている方に関しては、ぜひね、こちら持ってね、利用してください。こちらね、プライオリティパスだけね、持って、行ってしまうとですね、7月の26日まではですね、利用することができないっていう風になりますんで、この点はね、注意してください。まあ、このね、新しいね、ISS ラウンジね、今までのね、制限エリアが、まあ、一般エリアでね、利用された方はね、まあ、わかると思うんですけども、一般エリアの方はですね、食事等々はないんですよね。まあ、ビール1本無料でね、もらえて、この前利用させていただきましたけども、食事等々はないんですけども、この制限エリアのね、ISS ラウンジは食事もアルコールもね、利用できる、またブッフェ形式でね、利用することができるっていう風になりますんで、利用できるとね、非常にね、重宝するかななんていう風に思いますので、まあ、対象カードね、保有されている方は物理カードを忘れずに、またね、プライオリティパスの提携自体はですね、7月の26日からっていう風になりますんで、この点はね、本当に注意していただきたいなと思います。またね、7月中はですね、公式サイトにも記載あるんですけども、ソフトオープンということで、営業時間はですね、変則的っていう風になっておりますんで、まあ本来はね、7時半から21時までね、年中無休でやっているそうなんですけども、7月中はソフト営業ということで、もしね、利用される方はですね、ぜひね、電話で時間ね、確認されてからね、利用するようにしてください。まあせっかく行ってね、利用できないとね、非常に残念な思いされるかななんていうふうに思いますので、この点もね、注意してください。それでは次にですね、私がね、月額制宿泊サービスでね、結構ハワイとかね、ハワイのトランプホテルとか、ヒルトンハワイアンビレッジとかね、利用させていただいたハフですね、今ね、入会キャンペーン強化しておりまして、今入会するとですね、200円分のコインがね、もらえるっていうふうになりまして、またね、ベーシックプラン2980円で入会していただくと、80コインがね、獲得できるようにやっておりますので、もしね、ハフね、気になってた方はですね、今ね、加入していただくのをね、お勧めていた形になります。こちらね、合計で280コインね、獲得することができるっていう風になりますんで、もらったコインだけで、星野リゾートのね、赤坂、OMO3 っていうのかな、ちょっと読み方がわからないんですけども、こういったね、都内の星野リゾートとかね、確か沖縄とかもね、利用することができたと思いますので、ぜひね、入会検討されてた方はですね、概要欄にね、載せておきますんで、ぜひね、チェックしてください。このハフ自体はですね、まあ、ずっと利用するっていうのはですね、結構お金がかかってしまいますんで、まあ、個人的にはですね、お得な時に入会して、繁忙期、まあ、夏休みとかですね、ゴールデンウィーク、年末年始とかね、ありますけども、基本的に国内に関しては、この繁忙期でもね、必要コインが変わらないっていうのが、このハフのね、いいところっていう風になっておりますんで、またね、土日でもね、コイン数変わらないっていう風になりますんで、まあ、こういった時にね、利用していただくのはね、非常におすすめっていう風になりますんで、ぜひね、繁忙期等々にですね、ホテルね、利用されたい。まあ、今で言うと夏休み期間ですかね。まあ、予約ね、
取られてないよっていう方はですね、利用してみるのもね、いいのではないのかなと思います。それでは次にですね、ANA ビザマスターメインユーザーの方限定にはなるわけなんですけども、先日ね、ANA ペイ時代終わりましたということで、動画ね、出させていただいたんですけども、あの中でですね、私が話させていただいた ANA ビザマスターから GIGCM で、ANA Pay っていうね、ルートはね、もう使えなくなりましたよって話をさせていただいたんですけども、すいません、動画のコメント欄でね、教えていただいたんですけども、ANA Visa Master に関しては、キャッシュにチャージして、そこから直接 ANA Pay、このルートがね、まだあるということで、まあ、還元率にしてはですね、ANA Visa Master のゴールドカードは、まあ、1% 還元で、ANA Pay で、0.5% 還元ということで、まあ、1.5% と、あとキャッシュが取れるのかな ?0.2% っていうことで、まあ、JK ポスゴールドとかにね、比べてしまうとね、還元率は落ちるんですけども、もしね、ANA Pay 利用されたいっていう方、ANA のビザマスター限定にはなりますけどね、利用されたい方は、ANA ビザマスターのゴールドカードからキャッシュで、またね、そのまま ANA Pay にチャージしていただければ、1.55% プラスキャッシュの還元、まあ、取れるっていう風になりますんで、まあ、こちらね、利用されたい方はですね、ぜひね、利用してみていただければなと思います。まあ、私個人的にはですね、JK ポスの方がね、1.75% ね、取れるっていう風になりますんで、私はこっちで利用しようかななんていう風に思ってるんですけども、ANA ビザマスター使いたい方はこちらね、ぜひ利用していただければなと思います。それでは次にですね、IHG ホテルありますよね。こちらでビザカードで決済すると 20% オフのねキャンペーンが来ております。予約期間が2023年の7月の5日から2024年の7月の5日まで、宿泊期間が2023年の9月1日、宿泊期間が2024年の6月30日までということで、かなりね、長期間のキャンペーンっていう風になっておりまして、こちら条件がですね、木曜、金曜、土曜、日曜、いずれかを含めるね、予定の必要があるっていう風になりまして、予約はね、宿泊日の120時間前っていう風になります。こちらね、対象エリアにですね、日本はね、入ってるんですよね。結構対象ホテル、対象のね、国ありまして、シンガポール、タイ、ベトナム、韓国、インドネシア、マレーシア、フィリピン、モルジブ、ラオス、日本、ミクロネシア、オーストラリア、ニュージーランド、南太平洋諸国と、南太平洋諸島ということで、まあこちらに関してはですね、ビザカードで決済していただくと 20% オフっていうね、なっておりまして、こちらね、公式サイト決まっておりまして、おそらくね、トップキャッシュバックとか他のね、経由サイトとは多分使えないと思うんですけども、概要欄からね、載せておきますので、そこから、行っていただいて、木、金、土、日をね、含める期間で、検索していただくとね、こういったプランがね、出てくるっていう風になりますんで、冒頭のマリオットの話でもしましたけども、ホテル代すごい上がっておりますので、まあ、もしね、利用する機会のある方は、ぜひね、こちらビザカードで利用していただくと、20% オフに、ね、なるみたいなので、ぜひね、チェックしていただければなと思います。ということで、次ですね、先日ね、久しぶりにですね、ポイントサイトのモニター案件を利用させていただいたんですよね。ちょっとこちらね、モデル図ということで、実際に行ったお店ではないんですけども、私の動画でね、マイルを貯めましょうっていう話をしておりまして、ポイントサイト経由でね、交換していきましょうっていうのはね、まあ、交換源ルートで紹介させていただいてるんですけども、一番ね、おすすめさせていただいてるのは、このモニター案件なんですよね。まあ、最近ね、コロナ等々もありまして、ほとんど紹介もね、できてなかったんですけども、ポイントサイトのこのモニター案件、こちらね、ポイントタウンのモニター案件なんですけども、このモニター案件っていうのをですね、利用していただくと、ちょっとめんどくさいんですよ。ちょっとめんどくさいです。先に言っておきますけれども。ですけども、利用した金額の何パーセントがね、こちらポイントバックしてくれるっていうのがモニター案件なんですよね。これは、企業が、飲食店なんですけども、基本的に利用するのはね、その飲食店がちゃんと営業されているかっていうのに、一般の利用客をね、装うわけじゃないですけど、一般の利用者として、利用して、そこで、まあ、チェックしていただいて、まあ、どうだったのかっていうのをアンケートでね、回答するっていうのが、このポイントサイトのモニター案件なんですよね。で、こちらはですね、表示されている通り、いくら分のね、使った金額の何パーセント、こちらだと 35% で、上限が3500円になってるかな?はい、なってると思うんですけども、まあ、1万円利用したら 35%
ポイントバックっていう風になりますんで、まあ、3500円がね、返ってくるっていう形になります。で、またね、ランクボーナスとかももらえるっていう風になりますので、こちらね、特にね、外食が多い方だったり、会社の人とね、飲みに行く方多い方はですね、こちらね、本当に利用するとですね、運命の差でね、ポイント貯まり方ね、変わっていくっていう風になりますんで、ぜひね、幹事を申し出てですね、ポイントサイトのね、案件があるお店にですね、行っていただければですね、こちらね、ポイントバック受けられるっていう風になりますんで、私もね、コロナ前はね、会社員だった時とかね、本当にこれでめちゃくちゃマイル貯めておりましたので、こちらね、やったことない方はですね、アンケート回答とか、あとね、写真を撮んなきゃいけないとかもありますんで、まあ、そういうね、条件がちょっとめんどくさかったりもする場合はあるんですけども、まあ、最大でね、50% とか 70% とか利用金額返ってきますんで、まあ、1万円で 70% だったらね、まあ、上限が7000円分まであればの話ですけども、まあ、1万円使って7000円返ってくるとかね、まあ、そういった感じになりますので、まあ、大人数で言ったらね、本当に黒字とかにもね、なり得ますので、ぜひね、こちら利用してみていただければなと思います。私が今見ている感じだと、このモニター案件もですね、ポイントサイトによって違うんですけども、まあ今のところね、まあ、ポイントタウンが今のところ一番多いですかね。もともとこの利用できるのがファンクルっていう元々のサイトがあって、ファンクルからその案件自体流れてきてるんですけども、まあ、ファンクルでやってもポイントタウンでやってもね、どちらでもいいと思うんですけども、まあ、このポイントタウンね、先ほども言った通りね、ランクボーナスでさらにね、パーセンテージちょっと多くもらえたりもしますんで、まあ、こちらがいいのではないのかなと思います。私も基本的にね、モニター案件はポイントタウンでね、利用させていただいております。それでは次にですね、ヒルトンホテルのステータスに応じて割引が受けられるね、ライクアメンバーっていうね、結構前に動画を出させていただいて、こちらね、ずっと延長されておりまして、ステータスゴールドで、ゴールドダイヤで 25% オフでね、レストラン利用することができるっていう風になりますんで、まあ、HPCJ よりね、ちょっと割引率がね、高かったりする場合もね、あるっていう風になりますんで、こちらね、対象のホテルのレストランね、決まっておりますので、こちら概要欄にね、対象のレストラン結構ありますんで、そこで検索していただいて、もしね、利用機会ある方はですね、このステータスの割引ね、最大 25% オフっていう風になりますんで、かなりね、安くなりますよね。はい、ぜひね、こちらも、利用ね、してみていただければなと思います。こちらずっと延長されてるんで、しばらく利用できるんじゃないかな、なんていう風に思うんですけども、これもね、ホテルによって使えたり使えなかったりね、いたしますので、一応ね、公式サイトで検索はね、して利用ね、していただければなと思います。それでは次にですね、最後にポイントサイトの案件で非常にお勧めさせていただきたいのが一件ありまして、こちらですね、au 株コム証券1万1000円分こちらもらえる案件ですね。こちらね、au 株コム証券の口座開設と取引はね、条件なんですけども、こちら口座開設して、取引するじゃないですか。本来ね、何ロット必要みたいな結構あるんですけども、これね、投資信託100円分購入すれば、ポイント対象っていう風になりますんで、めちゃくちゃ軽いんでね、これはね、ぜひやっていただければなと思います。口座開設して、投資に100円買って放置したら、1万1000分もらえるっていう風になりますんで、まあ、これね、JQ みずほルートで交換すれば7700マイルになりますし、マリオットポイントだったら1万1000ポイントになりますし、ジャルマイルだったらね、5500マイルに、ね、なるっていう風になりますんで、こちらね、au 株コム証券の口座開設ね、されてない方はですね、めちゃくちゃおすすめっていう風になりますんで、ぜひね、利用していただければなと思います。最近ね、私の動画の最後とかにもですね、今Amazon ギフト券がね、2000分もらえる、利回り不動産ね、これ本当にね、4、5分でね、終わるっていう風になりますんで、こちらも合わせてですね、ぜひ利用ね、していただければなと思います。非常にね、どちらも簡単っていう風になりますんでね、ぜひね、チェックしていただければなと思います。ということで今回ね、ちょっと細かい話ね、ちょっと話長くなってしまったと思うんですけども、ぜひね、気になるのがありましたらチェックね、していただければなと思います。基本的にね、公式サイトあるものに関しては概要欄にね、載せておきますんで、ぜひね、チェックしてください。ということで今回の動画はこんな感じで終わりたいなと思います。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。